はい、おはようございます。今日で170ですね。今日170で、今日は23日、5月23日で170と、ね、170回目の花束です。よろしくお願いします。で、店主います。店主おはようございます。はい、おはようございます。そして猫店ですね。猫店が今日日向店、店主いるということで今日日向店の営業日で、明日ですね、明日、明後日、金土、明日、明後日は、24、25が今週で言うと営業と、宮崎店の猫店がですね。で、来週で言うと月、水でおしまい。月、水なんで、27、29でおしまいかな。29が最終日ですもんね。で、来週は月と水曜日。27、29でおしまい。だからもうあと4日ですね。宮崎店の猫店はあと4日。でも猫店自体ももう29までということです。よろしくお願いします。ね、で、これが終わると6月に入ると、こちらですね。手ぬぐい店がスタートしますと。手ぬぐい店ですね。手ぬぐい店の作家さんは、ドゥカティさん、アトリエ、ラヒオさん、ヤツメさん、佐々木さんですね。で、あとホッケだけうずら車っていうのかな、保存会でいろいろ作家さんがいます。こちらもまた、まあ、全部撮れるかわかんないですけど、紹介動画も撮ろうかなと思ってますね。はい、で、以上じゃなくて今月のおすすめがこちらですね。エーデルワイスとこちらのマーゴですね。マーゴとこの2つが今月のおすすめ記事になっています。よろしくお願いします。はい、で、以上ですかね。以上で、マーゴの切れ端がマーゴの切れ端が、はい、よろしくお願いしますと。で、刺します、これにね。でも今日で終わるかな、黄色がね。で、店主いますは言いましたね。店主がいます。おはようございます。で、行きましょう。で、コメントはね、なかったんで、もう今日は差し終わりましょう。黄色をね、差し終わるというか黄色をね、ね、前回終わりそうだったんだけどもう終わんなかったんですよね。もう終わりますね。で、今日雨です。久しぶりじゃない、なんか雨、朝からちゃんとしたというか雨ね、久しぶりな気がします。もうちょっとずつ梅雨入り目前な感じもあり、でも明日暑いって言ってたけどね。明日暑いらしいですね。うん、明日暑いって言ってたよ。で、なんかね、天気予報がちょっと変わったよね、1週間でね。この1週間で、今日木曜ですけど、木金ぐらいから雨が入ってずっと雨っぽかったんだけど、今日は雨ですけど、明日はね、晴れ予報でしたね。明日、明後日で、日曜はちょっと曇りみたいなね、ことで、暑いって言ってたよね。もう梅雨ですよね、雰囲気的にはね。ちょっと蒸し暑さもあってね、もう梅雨です。あ、沖縄入りましたね、梅雨ね。沖縄が例年より10日ぐらい遅くで入ったっていうニュースを見たな。そういう時はなんかこっちっていうか、この、まあ、九州とか本州とかは例年より早くなる傾向にあるっていうのもやってましたね。沖縄が遅い分っていう言い方がいいのか分かんないけど、こっちは梅雨入り早いみたいな話です。はい、もう分かんないです気象予報士じゃないからね。なんか昨日のなんかの、ちゃんともあんまりネットニュースも見出ししか見ないからあれだけど、気象予報士はなかなかこう予報すると、特にこうメディアとか出る人たちはなかなか外歩けないみたいなニュースを見たな予報するとほら、なんかやっぱりいろいろ言われるでしょ、当たってるだ当たってないだと。だからなんかあんまりこう外を歩けないみたいなニュースを見たなね。大変よね。
しょうがないよね、予報せんとね。でもあれ予報してるんでしょうけどね、その出てる人だけで予報してるわけじゃないからね、まあ、多分いろんな人を総合的に見てこれでいきましょうみたいな感じで多分予報してると思うんで、その人だけのせいにしちゃ いけないというか、その人たちだけの問題じゃないですよね。まあ、でも天気が変わるとやっぱ困る人いっぱいいるからね。今週変わったもんね、天気予報がね。変わる時あるよね。昨日うちの上の子にね傘を持たせて、夕方ぐらいから降るっていう予報で、で 40%50% ぐらいだったんですよ。で上の子は昨日行く時に雨降るのって言うから 40%50% だよっていう話で、だから10回のうちに4回か5回だから半分ぐらいは降る可能性があるよみたいなパーセントの話をしてたんですけど、じゃあ 20% でも降るのみたいなこと言われたんで、まあ降るかもねみたいな話したんですけど、まあでも 10% だったら大体降らないけどねって言って、もうなんかあんま聞いたことないね、 10% で、あ、ここいった、ダメだった、ここ入れちゃいけないとかやった、 10% で聞いたことないよね、雨降るね。あ、ちょっと待って、気にしたことない、あんなに天気、あ、10% の時ね、そうね、 10% だったらもう大丈夫だよね、大丈夫って思うよね。ただまあ降らないとは言い切れないよっていう話は、ちょっとこれ傘見てきしたんだけど、 100% も絶対降るよって言って、昨日は 40%50% だったから分かんないよね、降るかもしれないよねって言ったら降ったね昨日ね、昨日は早めに降ったね。だから傘をね持たせてよかったねって話をねしたとこだったんだけど、意外とね昨日の朝その登校班の子たちを見てたらね、意外とみんな傘持ってなくてね、まあ帰る時間帯があの学年によって違ったりするから、その辺で判断のね仕方も違うのかもしれないけど、うちは結構ね持たせるんですよね、もう 40% ぐらいだと持たせるよね、降らないことが多いから、そうそうね、降らないことも多いけど、まあ持っててよかったねって思った方がね、うん、そんなに邪魔に、荷物が多い時はねやっぱいいかなってなるけど、かっこいい傘が欲しいって言ってた、ああなんか言ってたね友達が持ってたからっていうやつでしょ、うん、かっこいい傘もかっこよさじゃないけどね、傘はね、もういかに雨を避けるか、今の傘で十分よしばらくは、そんなん言い出したら折りたたみがあると便利だよね、キリがないから。そういえば昨日だったっけ、検尿があったじゃん、うん、あれを袋に入れて手で持ってって、うん、一人だけやったよと思って持ってる子が、いやみんなカバンの中に入れる、外手に持っていったで、なんで外で持ってるのって言ったら、お母さんがこう袋に入れて持っていけないって言うからって言ってないけど手で持っていけないとは言ってないけど、うん、からよ、まあしょうがないかと思ってしょうがないかと思ってもうそのままにしましたけど、持って行ってたよ、これ中落としたわけ、あ、いいね、いやそんな声誰もいなかった、その投稿班の中ではね、多分みんな兼尿だっただろうにいやもう家出た後だったからさ、またカバン開けてとかでしだすと大変だからさ、いい意味で素直なんだけど、素直さはないとこもあるんだけど、まあ、人の話は聞く、あ、終わる、差し終わる、差し終わりますね、ここ行ってここ行っておしまいね、うん。
結構長めに余ったな。長めに余った。ね、340センチ、3m40ぐらい撮ってるんだけど。じゃあ終わります。ここ黄色は終わって、やっぱ糸がボワボワなってるねこの辺後半。しょうがないね。よし、なるんだね。電子とかはやっぱこう刺すやつの、まあ絵が図が図案によって糸の長さ変えてると思うけど、どのぐらい、大体でもどのぐらいみたいな目安があるの？何往復や？何往復？これ3往復分とか、これ3往復分で取る感じ。もうでもほら、なんかもうちょっと前の話になるけど、ああいうフィッシュさんが出たさ、うん、素敵にハンドメイドのを見てたら、もう裏でバンバン止め、玉止めすればいいんじゃないっていう気になってくるよね。ああいうの見るとさ、綺麗じゃなくて、綺麗じゃなくてもというかさ、もう 裏はいいんじゃないってなるよね。あ、これだ、これ邪魔だな、これ。ここ玉止めで、あ、だからまさに今だよね。まさに今、もうここで玉止めできんから、もう裏に出して玉止めしよっか。考え方がどんどん変わる。いや、いや、ここ塗っててさ。まあね、なんかね、綺麗な人のね、まあ真似じゃないけど、綺麗な人の見るとね、私もって思うけど、いいよね。いや、いいよね。で、それはまあ、もちろん綺麗に刺した方がいい、いいはいいけどさ。もう、ここまで長く刺してたら、綺麗もなんも、早く終われよって感じ。自分で自分に、自分で自分に、早く終わなさいよ。もういつまでやってんのよって。よし。ね、そのぐらい、柔軟さも大事です。はい、おしまい。黄色おしまいしました。だから今度は、だから結局これもこの間もこう間違ってんだけど、もうこれそのまま行こうかって話をしたよね。ここも、ここも行っちゃう、最後まで。今日はもう12分だから、今次回はここをやってしまって、で、あとは、なんだ、なんだっけ、くぐり、くぐりして、で、周りのぐるりがあります。これど、あーって、あーってそうでしょ。ぐるりは最後、最後がいいのかな、ぐるりは。そうだよね、くぐりするなら最後がいい。で、このなんかもういつまであるのこの仮止めみたいなのも切っちゃおうか。ね、もうそろそろいいでしょ。もういつまで刺してんのって言われてますよ。やってるのって言われたからね。いつまで刺してんのじゃなくてね、まだやってんのって言われたみたいなんでね、やってるよって言ってやりますよ。知らないけど誰に言われたか、お客様、お客様にね、お客様に言われたらやってるよと。どこだ、スーって抜けない、スーって抜けないね。ん？あ、塗ってしまってるの？あ、わからん、わからんけど、スーって抜けない。塗ってしまってるかもね。あ、それは。なんで？いいわ、ちょっとずつ抜けば抜けるよ。な、それは何？あるねってこと？私はしないから。ああ。大丈夫大丈夫、こうやって抜けばね。いや。ああ、しない、しないのか。はい。慣れたもんですね。もう。でも、丁寧な人はしてるよね。でしょ？言っても丁寧だよ。丁寧さとかは忘れたくない。めっちゃ綺麗に縫いたいっていう気持ちは、やっぱどこかに置いときたいよね。ちゃんとしっかり刺す上で。
その急いでとかはないけど、全然もう急がなくていいって言ってるからね、もう前々からね。でもね、なんか中にはこう急がなくていいっていう気持ちに救われた人もいると思うんだよね何笑ってるけど、いやほんとほら、やっぱインスタグラムとか見てるとさ、みんながバンバン刺してるように、そうじゃないんだけど、そうしてるように自分対みんなになっちゃって、もうみんなバンバン刺してるから私も急いで刺さなきゃって、もうもし今日見てる人でもいたらさ、急がなくていいんだよってもう体現してるからさ、もうここでもう急ぐも何もね、遅いよって。それに救われた人がもしいればね、いいように言ってますけどねいいように言ってますけどね、ただ遅いだけなのにね。あ、ちょっとなんかここ抜けないな、これ塗っちゃってるんだよね、多分なんか塗っちゃってんだよね、これ抜けない、スーって抜けないって。でこうやってるとまた遅くなるから、またちょっと時間見つけて、この仮縫いなんて言うんだっけ、これしつけか、しつけのやつはまたちょっとずつ取ります。早い段階で取った方がよかった。あー、そうだね、うん、反省反省します、もう反省しかない、反省してね、すぐ反省してすぐやりましょう。しておしまいでしょうか。まあでもやっぱこのぐらいの柄だとこんなに時間かかるっていうのも分かったから、よし、 OK、 はい、じゃあちょっとずつ綺麗になってくるやろ。はい、じゃあ今日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。